はい、皆さん、こんにちは。不動産鑑定士講座で鑑定理論という科目の講師をしております、不動産鑑定士の川原といいます。今回はこのテーマですね、後期到来、今最注目の不動産鑑定士とはというテーマでガイダンスをさせていただきます。不動産鑑定士、三大国家資格の一つと言われています。法律系の最高法資格であります弁護士、会計系の最高法資格であります公認会計士とともに、不動産系の最高法資格が不動産鑑定士ということになってきます。ただ他の2つと比べると、なかなか一般の人に馴染みが薄い資格ということになってきますので、まずは鑑定士の仕事の中身、業務内容からお話をさせていただきます。鑑定士の仕事は大きく2つですね。鑑定評価業務と、あとはコンサルティング業務ですね。大きく2つに分けることができます。まずは鑑定評価業務からですね。鑑定評価業務というのは、公平中立な立場から理論に裏付けられた不動産の価格を求める、そういった仕事業務ということになってきます。不動産の経済価値を判定して、まあ、いくらいくらという金額を出していく、そういった業務です。で、この鑑定評価業務は国から認められた独占業務になっています。鑑定士にだけ認められているのがこの鑑定評価業務ということになってきます。で、この鑑定評価業務がさらに大きく2つに分かれてきまして、公的な評価と民間評価に分かれていきます。公的な評価、依頼主が国とか都道府県、公的な機関ということになってきます。まずは代表例が歯科工事と呼ばれるものです。歯科工事という制度、言葉聞いたことありますでしょうか？今年一番高い土地は銀座のどこどこです。こういったニュースって聞いたり見たりしたことないでしょうかね。国土交通省が全国2万6000ポイントについて鑑定士に評価をさせて、それを取りまとめて毎年1月1日時点の価格を一般の人に公示する制度が、この地価公示、代表的な公的な評価の一つということになってきます。続いて相続税路線価と呼ばれるものです。相続税ってどのように決まるかってご存知だったりしますかね。なかなか相続をしないとわからないと思うんですが、路線価というのは路線、通りごとに基準となる金額が付けられてるんですね。路線価というのは通りごとに平米あたりいくらという金額が付けられていて、それにそれぞれの土地の面積をかけてかける税率をすることによって相続税というのは基本的に決まってきます。で、この路線価についてはこの国税庁から委託を受けまして、全国の鑑定士が評価をして、で取りまとめて国税庁がやっぱり毎年1月1日での価格を一般の人に示していく、そういったものがこの相続税路線価ということになってきます。あとは裁判所の競売競売案件ということになってきます。例えば国が差し押さえた金不動産を現金化するために競売競売にかけるというものですよね。そういった場面です。競売競売案件には必ず売却基準価格というのが付けられています。売却基準価格というのが付けられています。まあ、大体これぐらいを、ね、目安に入札をしてください。そういったものです。これ裁判所から委託を受けまして、評価員というんですけど、評価員が評価をして裁判所に提出する、そういった場面がこれも公的な評価の一つですね。競売競売案件の評価ということになってきます。あとは公共用地の取得の場面ということになってきます。例えばある市が、市の道、市道ですよね、市の道、市道を道幅広げるために個人から土地を買う場面ってありますよね。公共用地、道幅を広げるために市人から土地を買う場面ですね。その時にこうピンポン出て、すみません、あなたの前の市道ですね、何々市の道を広げたいんですけど土地を売ってくれませんか。でその時に個人が、いや何々市さん、あなたが言ってる金額って買いただこうとして、安い金額を提示してるんじゃないのって、金額争いになったりすることがあると思うんです。その時に、いやいや、この金額は公平中立な不動産の専門家であります不動産鑑定士がしっかりとした資料等々に基づいて出した金額で、間違いのない適正な金額なんですよって示すことによって、額については争いが起きないということですね。世の中知られていないんですけど、公平中立な理論的な不動産の価格というのが求められる場面が多々ありまして、そんな場面で鑑定士の評価というのが役立ってきます。今公共用地の、ね、買う場面、取得の場面だったんですけど、さらには売る場面ですね。例えば国有地なんかを販売する時にも鑑定士の評価というのが求められたりします。森友問題ありましたよね。
財務省等々が国有地を森友学園に売るって思うんですね。国有地を売る場面、売る場面においてもやっぱりこれ国の財産なので適正な金額でやっぱり売らなければならないので鑑定士に評価を依頼するのが通常ということになってきます。もしかしたら森友問題の中で初めて不動産鑑定士資格を聞いたという方もいらっしゃると思います。ここでこう注目された資格が鑑定士、国有地を売る場面においても鑑定士の評価が求められたりします。で続いて民間の評価ですね。依頼主が個人さんとか企業さんということです。例えば不動産を売買する場面、不動産を担保にお金を借りる場面、さらには不動産を相続する場面に参考として不動産鑑定士に不動産の価値を調べてもらう、そういった評価の場面なんかあったりします。あとは不動産鑑定士、不動産の価格だけを評価すると思われがちなんですけど、賃貸の場面の賃料の評価というのも鑑定士は行ったりします。つまり不動産の価値が高い時代に高い賃貸借契約を結んでずっとずっと更新に来ました。でテナントさんがこの事務所ビルは気に入ってるんだけど、今周りに同じような事務所ビル借りてる人を見てみると、こんな高い賃料払ってるとこはないので、次の更新時にオーナーさんに賃料の減額のね交渉したい、その時に有効な資料になってくるのが鑑定士の賃料の評価書ということになってきます。賃料減額請求交渉場面における有効な資料となってくるのが鑑定士の評価書ということになってきます。あとは M&A ですね、企業買収の場面です。企業がある企業を買収するためにはその企業の価値を知る必要があります。で、企業というのは通常不動産を所有してますので、企業の価値を把握する一要素として所有する不動産の評価というのが必要になってきます。つまり M&A の場面ですと、その評価の一端として鑑定士に評価が求められる、そんな場面があったりします。あとは不動産を証券化する場面の評価ですね。不動産の証券化って言葉は聞いたことありますでしょうか。不動産の証券化、例えば大規模事務所ビル、これ一個人が買えるものではありませんよね。ただ不動産っていうのは市場で売り買いされないと価値が上がっていかないので、じゃあどうするかってことです。一人では無理なんだけど、何百人何千人何万人がお金を出し合えば大きな金額になるでしょうってことです。共同話みたいなものです。じゃあ投資をした人はどんな見返りがあるかというと、これ事務所ビルなのでテナントから賃料収入を得ることができるわけです。そういった賃料収入等々を投資家に配当する、要は不動産を金融商品化することを不動産の証券化と言います。代表例がリートと呼ばれるものです。リートって言葉、制度聞いたことありますでしょうか。リアルエステートインベストメントトランスト、不動産投資信託と言います。まあ本当に株のように売り買いすることができる、今50以上の銘柄が上場されています。例えば物流施設に特化したリートとか、あとは老人ホーム等々のそういった施設に特化したリートとか、あとは温泉等々に特化したリートとか、あとホテル等々に特化したリートとか、そのいろんなリートがあるんですね。でこのリート上場されてますので、投資家に情報開示をする必要があります。でこれ法律で必ず半年に一度鑑定士に評価をさせて、その評価について投資家に情報開示として示さなければならないところ義務付けられています。この不動産の証券化という信頼性、制度の信頼性を担保しているのが鑑定士の評価ということになってきます。で続いて今度はコンサルティング業務ということになってきます。不動産に関する困りごとを知識資格を生かして解決していく、そのような業務ということになってきます。例えばマンションを建て替えする際だったり、あとは市街地を再開発する時の権利調整のコンサルティングですとか、あとはこの黄色い表のところにはないんですけど、今グローバル化の時代なのでインバウンドアウトバウンド、つまりインバウンド、海外の企業が日本の不動産を取得する時のアドバイスをしたり、あとは日本の企業が海外の不動産を購入する時、アウトバウンドの時にアドバイスをしたり、語学力を生かしてそういったコンサルティングをメインに行っている鑑定士さんなんかもいらっしゃったりしています。あとはCRE 戦略の場面ですね。 CRE って言葉聞いたことありますでしょうか。これコーポレートリアルエステートの略になってくるんですけど、要は企業が所有している不動産の有効活用の提案アドバイスをしていく、そういったコンサルティング業務ということになっていきます。例えば単純な例で言うと、都心に点在化していたグループ企業をまとめて新しくできた大きな事務所ビルにこう、ね、集約する、で
グループ企業で横のつながりができて、新しい商品なんかを、ね、企画することができるとか、その方が効率的に業務を行うことができますよ。そんなアドバイスをしていくのが、この CRA 戦略の場面ということになっていきます。これは、まあ、一個人の鑑定士が得意にするというよりも、これ企業内鑑定士として活躍できる場面が、この CRE 戦略の場面ということになってきます。今、大手の不動産会社はこの CRE に特化した部門を立ち上げて、ものすごく営業をかけています。今後伸びるだろうと言われているのが、この CRE 戦略の場面でして、この企業内鑑定士としてそういった部門で活躍する鑑定士さんいっぱいいらっしゃいます。この鑑定士というのは基本的には独立開業家との資格と言われています。例えば同じ不動産系で言いますと、土地価格調査士さんとか司法書士さんなんかも比較されるんですけど、同じように独立開業家との資格と言われています。その中でも鑑定士は独立開業をしやすい資格と言われています。なぜかと言いますと、まずは初期投資が少なく済むということです。例えば土地価格調査士さんなんかは測量の機械が必要なので、独立するにはね、かなりの何百万円って金額が必要になったりすると聞いています。一方、鑑定士は自宅とパソコンがあれば、これ独立することはできます。さらになぜ独立しやすいかというと、鑑定士はこの公的な評価があるからということになってきます。 まあ3年間ぐらいの実務経験を積んで、で登録をしていけば、少しずつこの公的な評価もらえるようになってきます。まあ公的な評価だけで食べていくってことは厳しいんですけど、年収の下支えになりますので、独立しやすい資格と言われているこれ理由ということになってきます。加えて知られていないんですけど、鑑定士というのは企業内鑑定士として活躍することもできます。私が知る限りでは、土地価格調査士さんとか司法書士さんが企業内で活躍しているというのはあまり聞いたことはないです。一方、鑑定士は知られていないんですけど、先ほど不動産会社で CRE に特化した部門で企業内鑑定士として活躍できる場面もありますし、さらには金融機関ですね。特に信託銀行さんですね。信託銀行さん。信託銀行ですと、内定を出した学生にお金を出して試験の勉強をさせて、入社と同時に不動産鑑定士の試験を受けさせて、鑑定士の資格を取らせる、そういったことをやってるようなことが多々ありますので、信託銀行の中ですと多くの鑑定士が活躍しています。さらには一般の企業ですと、鉄道会社さんとかですかね。今、鉄道会社って半分不動産業ですよね。駅中、駅地下、高架下、いかに所有している不動産を有効活用していくのか。例えば、東京ですと、ヒカリエ、これ、東急が持ってますよね。あとは、アベノハスカル、近鉄さんですよね。もう半分不動産業です。で、この鉄道会社で多くの鑑定士がですね、活躍をしています。さらには、官公庁ですね、役所です。役所。レックは毎年、財務省から委託を受けまして、仕事として鑑定士の資格を取らせる、そういった業務を請け負っています。東京の研修所に全国から選抜して集めて、3クールぐらいで集中的に講義をして鑑定士の資格を取らせる、そういった業務を請け負ってるんですね。で、財務省等々というのは、先ほど森友問題のそうなんですけど、鑑定士に鑑定士は依頼する立場なんで、依頼する立場です。じゃ、なんで鑑定士の資格が必要かというと、依頼をして手に入れた評価書が適切かどうかを内部でやっぱチェックしたいみたいなんですね。なので、やっぱ内部に鑑定士を抱えておきたいので、財務省等々においてはやっぱ鑑定士の資格が求められています。実際活躍していると多々います。あとは、例えば東京なんですと、東京都庁なんかは毎年毎年キャリア採用という形で鑑定士を募集していたりしますので、多くの役所の中で、官公庁の中で鑑定士ですね、活躍しています。つまり知られていないんですけど、鑑定士というのはもちろん大手の不動産会社でサラリーマンとして、大手の不動産鑑定事務所でサラリーマンとして活躍するってこともあれば、もちろん独立開業をして活躍するって選択肢もあれば、一般の企業の中で企業内鑑定士として活躍できるですね、いろいろ選択肢が与えられているというのが鑑定士の魅力ということになってきます。あとは、じゃあ、そうですね、仕事の進め方、特にこのメインであります鑑定評価業務の仕事の進め方をお話していきますと、これ不動産を評価するので、必ずの現地調査というのが必要になってきます。で、例えば九州にある不動産を評価するのは誰が多いかというと、もちろん地元の九州の不動産鑑定士が評価するというのもあるんですけど、例えばその九州にある不動産を所有している企業の本社が東京にある場合には、東京の鑑定士に評価を依頼するってことが多々あったりします。つまり、都心の鑑定士というのは全国に出張する、そういった仕事の進め方です。
極端に言いますと、月の半分が出張、それぐらい行ってもいいような、そういった仕事です。デスクワークとフィールドワークはちょっと半々ぐらい、そんな仕事の進め方です。私、鑑定士選んだのはこう旅行好きだったというのがあるんですけど、ずっとこう机にしがみついて仕事するよりも、外に出ることを楽しめるならば、一つおすすめなのが、この鑑定士の仕事の中身ということになってきます。あとはそうですね、仕事の受け方なんですけど、この鑑定評価業務というのは、こう請負的な仕事の進め方で行っていきます。つまりは、例えば何人か鑑定士を抱えている事務所のボスが仕事を引き受けました。そうすると、それぞれの鑑定士に評価をですね、任せるんですね。じゃあ A 物件は君に任せるので、2週間後締め切りを切るので、僕の方に提出してくれないかって形で、案件ごとにそれぞれの鑑定士に任せるというのが通常です。もちろんグループでの評価なくはないんですけど、案件ごとにそれぞれの鑑定士に任せるのが通常です。一人一物件じゃないです。同時に何件も抱えていくんですけど、で、これ責任も重大なんですけど、こうスケジューリングについてはそれぞれの鑑定士にこう任せられています。締め切りにさえ間に合わせれば、どう評価をしていくかというのは、それぞれの鑑定士にこう任せられているということです。請負的な仕事の進め方なんですね。なので、実は鑑定士というのは、女性におすすめの資格なんですね。女性というのはどうしても、こう妊娠とか出産とか子育てとか、仕事をセーブせざるを得ないタイミングが来ると思うんですね。そんな時にも、鑑定士というのは請負的な仕事の進め方なので、それこそ知り合いの鑑定士、女性の鑑定士もそうなんですけど、子供を連れて現地調査に行って、自宅のパソコンで評価書を作って、それをね、事務所に送れば、こう仕事としては成り立つわけなんですね。請負的な仕事の進め方なので。つまり、仕事の量はセーブせざるを得ないんですけど、仕事を辞めずに続けることができる。それは鑑定士の仕事の進め方が請負的な仕事の進め方だからということになってきます。これは女性にだけに限らないですよね。男性でもこう介護等々でライフバランスを考えていかなきゃならないタイミングがあるわけです。そんな時に、この鑑定士の仕事の進め方はこう一つ魅力ということになってきます。では、この鑑定士になるためにはどういった試験制度を突破する必要があるのか、試験の中身について続いてお話をしていきます。 はい、まず一番の特徴は、鑑定試験というのは、単答式試験と論文式試験の2段階選抜方式になっています。まあ、公認会計試験なんかと同じような試験制度になっています。で、まずじゃあ単答式試験から、特に受験資格はありません。で、科目なんですけど、単答式試験は2科目で試験が課せられます。行政法規という科目と鑑定理論という科目ですね。2科目から試験が課せられます。行政法規、不動産買って気ままに使えるものでありませんので、さまざまな法律規制があります。都市計画法とか建築基準法とか、そういった法律名って聞いたことありますでしょうか。そういった不動産に関する37の法律について学んでいくのが、この行政法規という科目になってきます。もしも宅建試験とかを勉強された方がある方は、宅建試験で学んだことの4割ぐらい、範囲としては重なってくる。そういった科目がこの行政法規という科目になってきます。一方、鑑定理論、名前の通り、不動産を鑑定するときに理論、考え方を学んでいく科目ということになってきます。これ、試験科目としても重要なんですけど、いざ鑑定士になって評価で悩んだときには、鑑定理論に戻っていきます。実務科としても重要な科目が、この専門科目ですね、この鑑定理論という科目になってきます。いずれも択一式、マークシート方式で試験が課せられます。で、試験期日はと言いますと、例年5月の中旬の日曜日、第2日曜日、母の日が通常試験日ということになってきます。午前中10時から2時間で行政法規で、1時間半の休憩を挟んで、午後1時半から3時半、2時間で鑑定理論、1日で終わる試験がこの単答式試験ということになってきます。では、どれぐらいの点数を取れば合格できるのかってことですね。願書ですと、総合点でおおむね7割が基準となると示されています。ただ、鑑定試験というのは相対評価の試験なんですね。行政書士試験みたいに何点以上取った方全員からするとか、そういった試験ではありません。つまり、合格率を決めて合格ラインを切っていきますので、本試験の問題が優しければ合格ラインは上がっていきますし、難しければ下がっていきます。じゃあ、近年どれぐらいで合格できているかと言いますと、大体そうですね、6割前後ぐらいで合格できています。
7割以上になったことはないですね。つまりどんな問題でも7割取れれば合格できるというのがこの担当式試験ということになってきます。ではどれぐらいの率で合格できるのかということですね。横の丸い円グラフ、合格率は 32.5%、 つまり3人に1人が合格できる試験が担当式試験ということになってきます。まあ、比較的受かりやすい試験が担当式試験ということになってきます。で、合格しますと今度は論文式試験ということになってきます。じゃあ科目ですね、行政法規という科目はこれ担当式試験だけの科目で論文式試験ではなくなります。一方鑑定理論というのは重要な科目ですので、この論文式試験においてもこの鑑定理論は出題されます。加えて民法会計学経済学ですね、計4科目で試験が課せられるというのがこの論文式試験の特徴ということになっていきます。まあ、科目数が多いというのが特徴ということになってきます。ではいつ試験が実施されるのかってことですね。例年8月上旬の同日月の連続する3日間が試験期日ということになってきます。最終日月曜日ですので、お仕事されている方お休みを取っていただく必要があります。これ真夏真っ只中3日間で論文文章を書き続けなきゃならないんですね。非常に大変な試験、体力勝負の試験とも言えます。で、この論文式試験合格するためのポイントなんですけど、やっぱりこれ4科目もあるのでバランスよく勉強を行っていかなければならないのが特徴です。つまり苦手科目が1科目でもあるとなかなか合格することができないというのがこの論文式試験の特徴ということになってきます。ではどれぐらいの率で合格できるのかってことですね。直近2017年ですと 14.5% ですね。まあ、7人に1人しか合格できないと言っていいのがこの論文式試験、まあ、難しい試験ですね。この7人というのは担当式試験合格した人の7人のうちの1人ですので、なかなか厳しい試験だと思います。で、いつもこれ言い訳的に言うんですが、この合格率の厳しさはこの資格を取った後の使い勝手と関連性が認められるということです。つまり一概には言えないと思うんですが、比較的取りやすい試験資格というのは、じゃあそれを取ってすぐに就職転職に直結するかというとなかなか難しい部分はあると思うんですね。一方で司法書士さんなんかもそうなんですけど、合格率が厳しい試験というのはもちろん合格するのは大変です。ただ合格をすればこれ希少性を生み出しますので、就職転職に直結するということになってきます。はい、さらに鑑定試験の特徴なんですが、1つ目がポイント1と書かれているところで、担当式試験合格者は翌年翌々年の2年間担当式試験が免除になります。つまり一度担当式試験に合格しますと論文試験最大3回受験できる、そういった制度があります。まあ、担当免除制度、言葉を言い換えると三審制度というのがまず特徴として挙げられます。特に鑑定士、働きながら勉強される方が多いので、この担当免除制度をうまく使っていただくというのが一つポイントになってきます。加えて下ポイントの2のところですね、短期合格が可能になる。学生等の若年層の方や不動産分野での職務経験のない方にも積極的にチャレンジしてもらうために、短期合格が可能になるように2016年度より試験問題の見直しがこれ実施されています。今本当に鑑定業界で人手不足なんですね。さすがにこう国交省も危機感を持ってて、で2016年度から試験問題見直しをされています。要は受かりやすくなっているということです。問題が優しくなっているということです。まあ、基礎力さえ身につけていれば合格できるような、そういった問題採点にやっぱりね、こう変わっていってます。本当に鑑定士業界人手不足なんですよね。鑑定士というのは登録している鑑定士は全国で大体8000人ぐらいしかいないと言われています。弁護士が確か4万人弱で、公認会計士が3万人弱だったと思いますので、もう全然人数違うわけですね。で、さらに鑑定士の資格を生かして仕事をしている方はそのうちこれ 5,6 千人ぐらいと言われています。しかもその 5,6 千人の中で60歳以上の方が4割以上を占めてるんですよね。かなり年齢差の高いことになっています。なのでその方たちがリタイアしちゃうと一気に鑑定士の人数が本当に一気に減ってしまうと言われてまして、そうなってくるとこの公的な評価なんかも成り立たなくなってしまうと言われてまして、で本当に危機感持ってまして、やっぱりまずいということで国交省が試験問題の見直し等々で短期合格可能するようにいろいろ変えてるわけなんですよね。
例えばそうですね、国交省は、全国の大学に、東京ですと早稲田大学とか日本大学とか、あとは名古屋の方ですと南山大学とかに、鑑定士の魅力をアピールするような、オープンセミナーなんか開いてるわけなんですね。講演会に行っています。学生の方に鑑定士知ってもらうような、その講演会なんかをやっています。あとは学生向けに鑑定士の魅力をアピールしてもらうような動画を作ってください。そんなね、動画コンテンツなんかをね、こう実施したりもしています。あとは東京の鑑定士協会ですと、ゆるキャラですね、ゆるキャラを作って鑑定士のですね、認知度だったり、こう魅力をですね、一般の人に知ってもらう、そういったいろんなことをやってるわけなんで、品を置くか形を変える。で、まあ少しずつ学生等々の方にも鑑定士ですね、こうね、一応こう再注目というわけじゃないですか、こう注目されるようになってきまして、で本当に今学生等と若年生の方がね、試験を受けて、で本当に一発で受かるようになってきてるんですよね。本当にここ数年短期で合格する方が増えてきています。なのでまさに今回のテーマですね、今本当に鑑定士目指すには後期問わないの時期なんだということです。試験も受かりやすくなってますし、今人手不足で、就職転職状況も、ね、売り手市場です。で一発合格できるような流れになってきてますので、今ねまさに後期到来ということになっていきます。ではじゃあ短答式試験、論文式試験受かるためにはどれぐらいの勉強時間確保する必要があるのかと目安をお話ししていきます。まずは短答式試験合格するためにはどれぐらいの勉強時間が必要かと言いますと、だいたい500時間ぐらいの勉強時間を確保していただければ十分に受かることができると言われます。これ講義の時間も含めて500時間ということになってきます。一方論文式試験は科目が4科目に増えて、論文文章を書く訓練をしなければなりませんので、例えば2000時間ぐらいの勉強時間確保していただく必要があると言われています。で、踏まえてってことですね。皆さんが鑑定士興味持っていただいて、最短で鑑定士になるのは、2019年度に単刀論文一発で受かるというのがこれ最短ルートってことなんですね。ただなかなか難しい部分もあったりします。例えばそうですね、学生の方で勉強時間ある程度確保できる、それには、そうですね、司法試験合格者とか公認会計士の試験を受かってますと、論文式試験において科目免除というのがあります。そういった科目免除を使える方なんかですと、やっぱり単刀論文一発って可能性も出てくると思います。あと働きながらの方であったとしても比較的勉強時間を確保できるとか、あとはそうですね、勉強を始める時期が春からとか夏からとか、かなり早い段階で勉強を始めることができるって方ならば、単刀論文一発はありだと思います。そういった方の受けるべきコースがありまして、それが単刀論文フルコースというものになってきます。単刀論文フルコースということになってきます。2019年度に一気に単刀と論文合格してしまうね、そういったコースになっています。単刀のコースがあるんですけど、単刀のコースにさらに加えて論文の基礎的な部分、知識をインプットしていく部分と、あとは論文を完成させる、要は答案を実際に書いていくアウトプット部分の答練コースですね、全て入ったフルパッケージのコースがこの単刀論文フルコースということになってきます。本当に今一発合格しやすいようになってきてますので、学生の方、あとは早い働きながらの方であっても早い段階で勉強を始められる方、あとは科目免除等々ができる方ですね、おすすめなのがこの単刀論文フルコースということになってきます。ただ一方でそうですね、なかなかやっぱり勉強時間確保するのが難しい、さらには勉強を開始する時期が例えば秋からとか年末からとかでかなりね、スタート時点が遅れてるって感じですね。そうなってくるとやっぱりなかなかフルコースが厳しいわけなんですね。で、その場合にはやっぱり単刀免除制度をうまく使うということです。つまり1年目単刀に特化していただいて、単刀一発で受かっていただいて、単刀の負担をなくしていただいて、2年目論文に専念していただいて、単刀免除制度をうまく使っていただいて、論文に合格するということですね。こう2段階に分けていく、つまり1年目は単刀だけの合格を目指すというのが一つコースとしてはあります。そのコースが2019単刀合格コース全54回のコースということになってきます。2019年度は単刀だけの合格を目指す、そういったコースになってきます。全54回です。このコースを取っていただければ、
テキストとか過去問とか全部入っています。余計なテキストだったり過去問、あとは講座等々取る必要全くありません。このコースだけ取っていただいて、淡々と受講していただければ十分に担当合格できる、ね、力身についていきます。で、見事担当に受かっていただきますと、もちろん論文だけのちゃんとしたコースも用意しています。2020年度論文合格コースのがあります。で、例えば合格体験記とか写真の提出とか、そういった一定の要件が必要なんですが、この論文コースが一般価格よりも半額になるような、そういった割引制度なんかも用意してますので、まずは1年目担当だけに特化していただいて合格を目指すというのが、この担当合格コースということになってきます。担当免除制度をうまく使うということになってきます。ただやっぱり論文式試験というのはやっぱり合格率 15% 前後で難しい試験なんですね。だからなるべく早い段階から論文の勉強を始めていただきたいんですね。一方でフルコースというのはなかなか働きながらの方ですと負担が大きいということです。じゃあ中間がないのかというと、ちょうど、ね、その担当だけのコースとフルコースの中間のコースがあります。それがこの2019担当論文基礎コースということになってきます。担当のコースに先ほどの論文のコースの前半部分のこの基礎部分だけ、知識をインプットしていく部分だけを付け足したものがこの担当論文基礎コース、全134回ということになってきます。ちょうど中間のコースということになってきます。でこのコースの特徴は、この論文の後半部分、アウトプット部分をこう自分で付け足していただく必要があります。でこの付け足すタイミングを自分で選ぶことができるということになってきます。つまりは、例えばうまくこの担当論文基礎コース、仕事とバランスをとって講座うまく消化できたので、勉強がねはかどったので、2019年度向けのアウトプット部分のコースを自分で付け足して、2019年度の8月に論文式試験チャレンジするって選択肢もありですし、じゃなくてなかなかちょっと仕事が忙しくなってしまって、ちょっと勉強がうまくはかどらなかったので、2020年度向けのアウトプットのコースを選んで、2020年度の8月に論文チャレンジするって選択肢もできるということですね。自分の勉強の進み具合いかんによって、この後半部分のアウトプット部分のコースを追加するタイミングを自分で選ぶことができる、そういったコースがこの担当論文基礎コースということになってきます。大きく3つですね。もう一気に受かってしまうというのが担当論文フルコース、学生の方だったり科目免除の方だったり、あとは春ぐらいから早い段階から始められる方なら、働きながらの方だったも十分に可能性はあります。一方でなかなか仕事が忙しい、やっぱりまず確実に段階を踏んで勉強していきたいという方は、この担当だけまずは目指す担当合格コース。ただ担当だけだとちょっと物足りない、勉強時間としてもある程度ね余裕があるということならば、ちょうど中間ってことですね。担当に論文の基礎部分だけをつけたこの担当論文基礎コース、3つのコースご用意しています。それぞれ皆さんお仕事のお忙しさ、生活スタイルあると思います。それぞれの生活スタイルに合わせていただいて、ぜひですね、今鑑定士業界人手不足ですので、鑑定士興味持っていただいたならば、このいずれかのコース取っていただいて、で見事鑑定試験受かっていただいて、今ね鑑定業界今ねこう変革期にあります。次の鑑定業界の担い手としてこう皆さんがなっていただけることをね、こう切に願っております。はい、では以上をもちまして私のガイダンスを終了させていただきます。ありがとうございました。